大きい展覧会を控えてて、うん、あの個展を、はい、美術館の巡回展だったんで、うん、それはかなりあの僕の中で大事な展覧会だったので、うん、新しい一つのステップを、うん、ワンステップをなんか歩き出したいっていうのがすごくあって、うんはい、それでまあ20年ぶりに裸の人を作ろうと思ったんですよね、うんうんうん、で裸の女の人を作ろうと思って、はい、でそこまでしか決めないで、うん、こう大きいあの、うん、紙にデッサン始めたんですけども、うん、でまあ頭から大体描いていくんですが、うん、で肩へ行くあたりでなんか変な感じがこう見え始めて、うん、普通の肩のようにこう行かずに、うん、なんかこのウイスキーのボトルの肩みたいに、うん、なんか滑らかにふわっと落ちちゃって、うん、次に覚醒を探していくんですけど、うん、まあお腹がこんな膨らんだのがこう見えてきたんですよ髪の中にね。キザに聞こえるけどでも本当にこう見えてきて、うん、割と珍しいんですけど、うん、その見えてきたものはおかしいとは思ったんですけど、うん、何かあるかもしれない何か見つかるかもしれないと思って、うん、こっちこう一応見えた通りに引いてみたんですよね、うんうん、そうするとなんかとんでもない姿が現れたけれども、うんうん、ただこれ捨て切るには面白すぎると思って、うんうん、これ何かなるかもしれないと思って、うん、こうもうちょっとこう見ながら、うん、髪の余白とか見ながらやったら、うん、あこの辺に羽みたいになんかあるなと思ったらそれ、まあ、手ならいいだろうと思って、うん、でそういう風にして描いていったもの、うん、浮いてる人ってなんだって考えて、浮いてる人ってこの場の足場から足が離れてる人、うん、地面から浮いてる人離れてる人なんだ、うん、ということはなんか現実から離れてる、うん、僕らが経験として持つのは、うん、何かその今じゃない何かを祈る時っていうのは、うん、その現実から解き放たれるんじゃないかなとかって思って、うん、だから最終的にはその人間がする祈りっていうものに、うん、人間の姿を形にこだわらず作るとこうなったんじゃないかなという気はしていますね。面白かったのはこれを持って、うん、あの震災の後の、 釜石で行って小学校に、はい、何点か持ってって、うん、展示したんですね、うん、で会場はないもんですから、うん、小学校の美術科室で、うん、展示して、うん、でなんかやっぱりみんな不思議があってこの作品、うん、先生おじさんこれ何なんですかって、うんうん、で何人かの生徒が8人ぐらいかな集まって聞いてきたんで、うんうん、これの話をさっき その祈りかもしれないとかっていうことを話したんですよ、ね、うんうん、そしたら結構ねその 7,8 人の子たちが初めから最後まで分かるところは全部こううんうんってこう、うなずいてくれて、うん、で最終的にはその何かの祈りをする姿、うん、人間が祈ってるという祈ることに、うん、人間の姿を与えたらこうなったんだと思うんだよね、うん、とかって言ったら、うん、拍手してくれて、それはねなんか本当に、うん、感動しましたね。作品の説明して拍手受けたのが生まれて初めてだったんでそれはやっぱ感動しましたね。